構ありそう。10万あるか。その貝を取るそののは何ていう道具なんですか。熊皿。え、熊皿。熊皿って言うんですか。ああそうですか。熊でだけど、なんで皿っていうかしたんですか。ああそう、熊皿って言うんですか。でもかなり体力いりますね。ああ肩と腕だね。そうだね。体全体使うけど肩と腕だもんね。はい。ああそうですか。じゃあこれ天気が良ければほぼ毎日。ああそうそう。ええ。この日はちょっと寒いですね。ええ、はい。ああそうだね。うん。まあ長年は毎日出てるけど。はい。ああそうですか。今年は豊漁のようですね。そうですね。ねえ。入るときはこれを履くんですか。そうそうそう。ああ、それ深さによってその段で。そうそうそう。ああ、そうなんですか。あのなんていうの、あの履くやつは。下駄っていうんですか、あれは。ああ、そうか。あれを履いて中を歩くんですか、あれで。あ、そうそう。深いもんでね。あれで歩けるんだ。そうそう。この場合は日の出そうめん。だからまあ夏と冬では2、3時間、2時間ぐらい違うけど、はいはい、日の出そうめんで12時までって決まってるから。まあそう決まりはあるんですね。取っていいのはね、はい、あとはそれを取ったのを選別するのは別に時間ないんですよね、はい、年間いつも3000から3500、600本。あ、そうですか、うん、今年はもう10月で3500、600いってるから、3500、600、今年はいいんです。どっちに何月から何月までやってるんですか。勤労期間なし。あ、なしなんですか。あ、はい、年中やってます。年中。あ、そうですか。まあ、休みの日っていうか給料日っていうかね、給料っていうかそういう日は決まってますけどね。あ、そうですか、うん、あ、それは 何曜日っていうんですか。ね、基本的に土曜日と、はたびの前、赤い日、カレンダーの赤い日の前。はいはい。市場が休んでる前の日だよね。そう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 、そういうこと、はい、そういうこと、はい、それとまああと
まあ、臨時休業の日とかありますけどね、はいはい、臨時に決める。じゃあ年中も寮はやってる。基本的に年中も休、年中も休っていうか、禁漁期間はありますよね、他の魚みたいに浮き輪みたいので取って入れてるじゃないですか、はいはい、あれはなんていうの、あの浮き輪みたいな、ただ浮き輪、あの浮き輪っていうの、浮き輪なんですか、うん、あの下網かなんかになってますか。そう、深く網になって、でそれが多分川へ入ってやる、そうですね、こうやってやってる人だと思うんだけど、はいはいはい、それに自分の腰に巻いたのに繋いどいて、もう人によって違うけど、これとか、0.5 寸、5寸からあるのかな、で高い人だと5尺、5尺と1メーター5、6、10、はいはい、これぐらいか、これぐらい の, あのこういう鉄の下駄、履いてやってるもんだから、高いとこ行けるように、でなんでそれ 鉄っていうかステンだから、ひっくり返っちゃうと、足が重いもんだから、浮き上がってこれないんですよ、胴長っていうか、カッパの中にズンジャーって入っちゃうもんだから、それを防ぐために、タイヤとに自分の腰とつないで、それを持って起き上がれるように。ああ、そういうこともあるんですか。それもあってね。取った貝を入れるだけじゃなくて、それもあってね。貝のにとって一番いいというか、大きいというか、そういうのは大体、そういう関係ですか。3月から6月、そっち煙行きます、はいはい、3月から6月ぐらいじゃない、が一番いい、今一番悪い。あ、そうなんですか、はい、今良くないんですか、水温が18度、9度ぐらいの時に、だから 春先と秋ですね、の水温がそれぐらいになる時に、抱卵、卵を出すもんだから、だからその卵を出す直前までが結局身が乗ってるじゃないですか、はいはいはい、卵を出すと身が痩せちゃう、はいはい、今もう卵を出し終わって水温が低くなってるもんだから、はい、一番身がない。あ、そうなんですか、やっぱりそういう割があるんですね。あるある、だからこの時期はアサリはもうそう売れないっていうかね、やっぱり牡蠣とか、そういう、そっちの方になるね、浜名湖で。ポンプ漁は機械引きはやってない、浜名湖は。浜名湖は全部手掘り。あ、全部手掘り。船の上から、長い、こういう熊皿っていうんだけど、角輪を投げて取るやり方と、漁師さんが直接川の中に入っていって、潮干狩りの大型場みたいなやり方とか、それしかない。機械引きはやってない。禁止。あ、やってないですか。うん、浜名湖でね、機械引きやると地盤が根こそぎ取っちゃうもんでね、地盤が荒れるんですよ。あ、そうですか。